境を行き交う船舶シリーズです。ドックでお色直しをしたサンフラワー霧島が出てきましたよ。タグボート3台で慎重に牽引して海峡を抜けます。
大阪に向かいました。最後までご覧いただき、ありがとうございました。